しないの？告白？今は見てるだけでいいの。初恋だから大事にしたくて。わかるよ、その気持ち。君と初めて会った日を思い出した。青木くんも好きな人いるんだね。俺が好きなのは大丈夫？大丈夫か？あの日からずっと。気づいたら好きになってたんだよ。理由なんてないだろ。たまに話した時にすげえ嬉しくて。ごめん、俺がやっちまったわ。まあ、なんとか直せるだろ。見てくれよ、これ。やったな、すげえじゃん。青木はカンニングしてないっす。俺も一緒に勉強してました。そういうことするやつじゃないです。いなくなるの寂しくなるの。伊田が寂しいっていうのは頑張ろうかな。マジで伊田が王子。もう目が恋してるな。完全に森だ。待ってくれ、死んでるな。みんなにとったら冗談じゃん。普通にやべえって思うでしょ。俺が伊田のことそう思ってたら。でもこれがマジだったら受けるよな。てか、俺なんか花から無理って分かってるからさ。つーか、やっぱ変だよな、俺って。受けねえよ。それに青木はクラスのために頑張ってくれたんだろう。なんで笑うんだよ。好きな人の幸せくらい。優しいな、青木。自分じゃ分かんないだろうけど。だから俺なんか、なんて言うなよ。珍しいな、お前がやるのに。そのためにお前はこれ手伝うわ、あんぼかし。あんぱねえな、途中まで出てるよ。ありがとう。青木ってたまに可愛く見えるよ。間も青木のこと可愛いと思う。意図的には可愛いんだな、あいつ。コウスケは好きだったな。伊田は友達として接してくれてるんだ。バカみたいだけど本気で好きだったんだ。青木、好きなやつ。好きってどういう気持ちなんだ。諦めるしかない。好きだったために。なんか前には分かんねえだろうけど。青木、落ち着け。お前がまた泣いてるんじゃないかって気持ち。もう大丈夫だから、俺のことはほっといてくれていいから。俺お前のことほっとけない。心配できてるんだよ。お前部活あるんじゃないの。こっちの方が大事だから。見てもないのによく書けるの。なんで笑うんだよ。嬉しそうすぎて。わざわざ来てくれたの。なんとなく分かったんだ、好きって気持ち。やっぱり俺、伊田が好きだ。本当の気持ち伝えてみろよ。本当に好きになっちゃったんだ。ちくわ。待って、危ない。すぐ怪我を、頭とか打ってない。大丈夫、体も痛い。なんか俺、お前に迷惑かよ。どうなったのか俺たちの勝手。人思いに振ってくれ、もう迷惑かけねえから。バカみたいだけど本気で好きだったの。十分伝わってるから。バカじゃない、すげえよ。そんだけ思えるの。付き合ってみるか。青木、手貸して。お前の手が異様に冷たかったから驚いただけだろ。俺、お前と一個だけしたいことあった。ゆっくり話せて楽しいし。俺もだよ。人を好きになるとこんな風になるのか。俺、青木と付き合うことになったんだ。隠すことだよ。青木くんが、そうとか知らなかったから。しょうがないよな。約束の件は、ごめん。そういうもんだし。頼む。俺と伊田が付き合ってたってことは他の誰にも言わないでくれ。俺はもう伊田と関わらないって決めたから。コウスケ、本当にいいのかこのままで。俺が全員に伊田を誘っただけで決まった。あいつは恋を成就する。だからお前らは伊田とこれまで褒めたのか。好きな友達でいてくれ。俺はこれまでくれたんだ。いつかお前から本気で付き合おうって言われるようになれたらいいなって。俺、青木がちゃんと好きだ。ただの友達とは思えない。そのためにはお前が必要やねん。お前と出会ってから本気でそう思えるようになった。俺もだよ。